いつもボンクラ TV を見てくれてありがボンボン。皆さんこんにちは、高松盆栽大使の大里乃愛11歳です。今回はなんとこちらのでんでーん巨大風船の中に入りたいと思います。イエーイイエーイ。これ結構大きいんだよね。大きいね、うん、膨らますとめっちゃ大きい。じゃあ今回はこの中に入るんだけど、なおは盆栽がさ、うん、生えてるじゃん、うん、だからこっからスポッて顔が出てくると、うん、頭に盆栽がついてるから、うん、香り盆みたいな、あ色付きの香り盆みたいな。これね、うん、まさにこれじゃない。置いてあったね。これなるよな、おちゃん。こんな感じになるかなってなりそうやな、かわいい。はい、それじゃあやっていきましょう。レッツありがとうございました。ありがとうございました。